ジムナスティックスニュースレディオショーです。お届けするのはタロケンとチハルとビジェです。はい、うん、全日本個人総合ですね。そうね、取材行ってきまして、うん、はい、はい、まあ今回ですね、うん、まあ試合は金土日の3日間あったんですね、うんうん、でその前日の木曜日が試合前の公式練習と、うん、公式記者会見がありまして、うん、まあ通常だと何でしょう、だいたい土日が試合で、うん、で金曜日が1日空いて木曜日が、公式練習と公式記者会見だったっていうのが、まあ、今までのパターンなんですけど、うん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 、そうするとまあちょっと1日空きがあって4日行ってくるのは厳しいので、うん、今まで試合前の公式練習と会見は行ったことなかったんですけども、うん、まあ、今回は、どっちにしても前の日から入らないと時間的に間に合わないので、うん、もうそれだったら公式練習から行ってこいということですね。なるほどなるほど、僕の方は公式練習と会見の方から行ってきまして、うんうん、で何でしょう、やっぱ何でしょう、試合前の記者会見というのはやっぱり試合後の記者会見と全然雰囲気が違いますね。まあ違うよね。うん、まあ選手にもよるんですけど、うん、何だろう、まあ内村とか、まああとはなら亀山選手とかは、うんうんうん、まあテンション的には試合後とそんなにまあ差がないというか、うん、まあ何でしょう、まあ緊張した感じでこうこういうつもりで臨みますとかっていう話をしてるんですけど、うんうんうん、なんだろう、女子の方はなんだ、笹田と前回寺本2人が、うん、試合前会見で出てきたんですけど、うんうん、まあ寺本の方はもう最近大学生にもなったこともあって、うん、でしかもなんだろう、自分がトップとして日本のチームを引っ張っていくんだっていう自覚ももうあって、うん、でしかも何でしょう、まあ去年全日本個人総合で負けてるし、うん、でまああと最近なんだろう、まあ去年から今年の前半ぐらいまでは足の怪我で結構悩まされたんですけど、まあそれもだいぶ治ったみたいで、うん、もう最近何でしょう、着地しても全然痛くなかったり不安なくできるらしくて、おお、そうなの、でそういうこともあって何だろう、もう絶対にもう優勝するっていう感じ でしかも優勝できるという自信がありあると見える感じで、うん、まあ自分が優勝してでも日本の女子のトップとしてリーダーとして引っ張っていくみたいに、なるほど、熱く語ってたんですけど、ほう、笹田もまあ同い年なんで今年大学になってる、うん、入ってるんですけどね、うんうんうん、笹田の方がなんかまあ去年前年度優勝者なんで、うん、まあ、試合前会見あるんですけど、うん、なんかなんだろう、独特のふんわかもうムードがすっごい漂っててですね、なんだろう、この話の中でも割となんでしょう、まあこれまでが高校の間は一人で練習してって、まあお母さんが送り迎えとかしたりとかしてて、うんうん、もうなんかずっともまあなんだろう、練習に付き合ってくれるもお母さんみたいな感じだったもんで、まあ流れ、話の流れの中でそのお母さんの話がしょっちゅう出てきて、うん、でなんかこう笹田の雰囲気がこうとなんかすごいこうなんだろう、ゆったりしてる感じで、なんか記者の方もなんかその雰囲気に流されてって、なんか全然なんだろう、家庭の話みたいな話になってってですね、なるほど、でなんだ、まあ帰る時間、うん、門限は何時なんですかって記者が聞いて、6時45分ですとかっていう、そういうなんかこう試合と関係ない話になったりとかっていうぐらい、なんかこうすごい笹田のふんわりムードがあって、その寺本との落差が非常に大きくて、なるほどね、面白いなと思いながら聞いてたんですけど、まあまあだからまあそれぞれのキャラなんだろうね、それが多分素だと笹田はこんな感じなのかなと思ったんですけどね、試合後になるとやっぱ試合後らしいコメントを出してくるんですけど、う
うん、だからその辺でなんだろう、あ、やっぱり試合前の会見はこれこれでできることならまた行きたいなっていうですね、うん、ちょっと発見があって面白かったんですけどね。まあだから、うん、まあ試合にどういうあれで臨むかっていうか、うん、まあ気負っていい結果が出る人もいるし、うん、なるべくこのあれしたいっていう人もいるよね、リラックスしたいっていう人も。まあそれもあるでしょうしね、うん、っていう気がすんな。うん、うん、まあそういうものだったりとかね、タイミングだったりとかっていろんなものもあるんでしょうけども、うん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 、だろうね。でまあそんな中で何でしょう、内村と加藤の2人が怪我をしてるっていう話が出てきまして、うん、会見の中で、うん、内村の方は、なんだ、左の肩甲骨に痛みが出てる、うん、あ、じゃ、僧帽筋か、僧帽筋が痛いっていう、うん、なんかどうも、試合前の練習で平行棒をやっていて、うん、まあ調子がよくって体の反応が良すぎてなんかこう逆に痛めたらしいんですね。ああ、よくあるやつだね、うんうん、で、ドミトリエンコっていう平行棒の腕肘から後方に一回宙返りしてまた腕肘になる技、うん、あれでどうも痛めたらしくて、うんうん、どうもですね、腕指示すると、まあ、まあ、まあ、平行棒だけじゃなくて、他の演技も、うん、まあ、痛いらしいんですけど、うん、まあ、平行棒は、直接の原因なんで、ちょっと難度を落として、演技構成を変えてやるとか、うん、まあ、他のやつも、他の種目も、場合によっては構成も変えるかもって話をしてて、うん、で、今までにちょっとこういう痛みが出たことがないので、うん、結構本人的にもやばいかなという感じがあったようで、なるほど、うん、なんでちょっと聞いてる方もちょっと本当にこれが今回やばいのかなっていう感じはあってですね、うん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 、でそんな中でその後、まあ、加藤も、記者会見したんですけど、うんうん、加藤の方は加藤の方で去年練習試合の練習の時に釣り輪が切れたっていう事件が あったね、ありましたよね、うんうん、あの時に痛めたところがまたどうも最近痛くなってきて、うん、でだから首から背骨にかけての縦の線が痛いっていう、あ、なかなか長引くね、うん、まあ、うん、本人としては治ったつもりだったようなんですけど、うん、まあこうやってまた痛みが出てくるところを見ると感知してなかったのかもしれないっていうようなことを言ってたんですけど、うんうんうん、なので前日の公式練習でもほとんど動く姿が見えなくてですね。ああ、そうなんだ。痛み止めを注射してもらってるとかっていう話をしてて。そんな結構切羽詰まってたんだね。割とそうだったんですよね。うん、なんで、その会見を聞いて、これはひょっとしたら何だろう、野々村とか、山室とか、他の違う選手が、個人総合取るのかっていうような雰囲気さえ出てきてどうなるんだろうっていうので、うん、ちょっと何でしょう。うん、まあ、ある意味そこが逆に注目点になってですね、なるほどね、うんうん、見ていたんですけども、うんうん、でまあそんな状況でまあ迎えたまず1日目金曜日ですね、男子の予選が行われまして、うん、まあこれ1班と2班で分かれてまして、うん、2班の方に今強豪選手が出てくるんですね、うん、で1班の方ではまあ何でしょう、まあ比較的名前の知らない選手の割合が高いんですけども、うん、まあそんな中でも一班が終わった時点で順位を見たらですね、うん、1位が清風高校の千葉健太選手、あ、はいはい、前国体なんかでも見ましたね、うん、非常にこう小柄で、うん、坊主頭で、うん、まあ非常にこう目に入る、うん、でも非常に対戦が綺麗で、まあアンバーなんかでも綺麗で上手いですし、他の演技をしてても非常に対戦が綺麗なんですけど、うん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 、まあこの千葉健太選手がまあ予選なんだ一般終了時点は1位と、うん、であとは順天堂大学の今林海人選手、うん、まあ今林選手も去年の全日本団体の時に順天堂とまあコナミで争った時、うん、まあ非常に何でしょう、力強い演技でアンバなんかも非常に安定感があったので、うん、まあ僕の印象に残ってたんですけど、うん、まあ今回も予選では非常に安定した演技で全部14点台乗せて2位ですね、うん、出てきまして、うん、であとは何でしょう、まあ同じく予選の中で一般の中で気になっていたのが去年のあん馬の種目別の優勝者の長谷川智正選手、うんうん、非常にこう派手な、して演技が終わった後ガッツポーズとかアピールしたりする、うんうん、まあ今の日本の体操界にちょっと珍しいタイプなんですけど、うん、日体大の選手ですね、うん、まあ彼もアンバ以外は初めて今回僕見たんですけど、うん、やっぱりアンバ以外の他の種目でも非常に対戦が綺麗で、
まあ、例えば釣り輪とかでもそんなにまあ力技が得意というわけではないと思うんですけど、うん、上水平とかで結構なんだろう、ちょっと腰が曲がって減点されがちなところなんかでもしっかりこう減点ポイントを抑えた演技をしてて、うん、難度はそんなに高くないけど、うん、結構 14.1 とかいい点が出てるんですね。ああ、そうなんだ。そう。うん。だから、なんでしょう。で、あん馬では唯一、一般では15点台を出してて、うん、他も14点台を出してるっていうことで、うん、まあ、去年は全然正直その存在が目に入ってなかったんですけど、うん、うん、今年以降はちょっと個人総合とかでも注目なのかなっていう感じです。なるほど。ね、ほう。うん。まあ、そんな形で、まあ、予選の方はですね、うん、まあ、その3人の選手が目立ったんですけども、うん、予選1班ですね、うん、で2班の方では、まあ、トップ選手がみんな出てきまして、うんうん、で、まあ、やっぱりどうしても内村の調子とか加藤の調子に目がいくんですけど、うんうん、まあ、内村の方はですね、最初、床からスタートしてるのかな、うん、あ、じゃあ、ごめんなさい、内村がですね、跳馬からうん、スタートしてまして、うんうんうん、でここでまあ腰痛という前転飛びから、うん、前に向かって前転飛びして、で前方宙返りで2回半ひねる 6.0 の技をやったんですけども、うんうんうん、なんでしょう、大きく前に2歩を出るという非常にこうもうちょっとで大過失になるというような、うんうん、着地になってしまって、うん、テレビでもちょっとやってたね、それ、で、まあ、やっぱりちょっとこれは肩の調子がやっぱり悪いのかなという感じだったんですね。うんうん、で、まあ、加藤の方は、まあ、おそらく痛いんだと思うんですけど、まあ、無難に進めてまして、うんうん、で、なんでしょう。で、まあ、そんな中で、まあ、内村、まあ、その後平行棒、鉄棒というふうに進めていったんですけど、まあ、平行棒はやはり、難度を落として、で技の構成も変えてですね、かなり、うんうんうん、なるべくこう腕指示を使わない構成をやってまして、うんうん、まあ失敗はまあそんなに大きな失敗なく無難に乗り切りまして、うん、でまあその後鉄棒なんかでちゃんとカッシーナなんかも入れてきてですね、うんうん、なんでしょう、まあこの痛い状況でカッシーナとか抜いてくるかなと思ったんですけど、うんうんうん、ちゃんとその辺は入れてやってきてるんですね。で床なんかでは、なんでしょう、まあ、比較的こうなんでしょう、宙返り技だと腕を使わないっていうのもあるんだと思うんですけど、うんうん、非常に安定した直地を見せましてですね、うん、予選最高の 15.9 っていう点を出しまして、うんうん、まあ、これ白井健三よりも上なんですね。あ、そうなんだ。で、まあ、その後のなんだ、アンバでも、非常に安定した演技を見せ、釣り輪も、まあ、最後、まあ、痛いとは思うんですけど、まあ、うん、無難に乗り切ってですね、うん、まあ、予選では結局トップ通過ということになりました。うん、なんで、まあ、なんでしょう。まあ、記者会見の時に、なんだろう、最大の痛みが10だとすると、どれぐらいの痛みですかっていうのをちょっと僕の方聞いてみたんですけど、うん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 、まあ、3って言ってたんですね。うん。うん、だからまあ、まあでも今までにない痛みなんでどうかなと思ってたんですけど、まあ、跳馬以外はまあ、なんでしょう。やっぱ内村はやりきれるんだなっていうのを。すごいね。まだまだ見せつけられてですね。うんうん。やっぱりなんだろう、波の、なんだ、感覚では押し量れない強さを持ってるんだなっていうのがよくわかりましたね。そうだね。結果から言うとやっぱ桁違い。うん。だよね。うんですね、うん。で、あとは、まあ、加藤の方ですね。加藤の方も、うん、まあ、比較的、無難に進めてて、うん、で、まあ、そんな背骨が痛い状態なんで、跳馬とかは、まあ、加藤は 6.0 のロペスっていう、全体、うん、側転で入って全部で3回ひねる技を持ってるんですけど、うん、当然ここはドリックスに落としてくるかなと思ってたんですけど、うん、予選でロペスを飛んできまして、うんうんうん、まあ、本人としては記者会見の中で、まあ、この怪我してる状態だけど、うん、それでも3位をキープしたいと言っててですね、多分その意気込みはあったと思うんですけど、うん、まあ、このなんだろう、内村もそうなんですけど、この加藤の
精神的な強さも本当に半端ないなっていう我々の想像を超えてるところにありますね。そうね、うん、なんで最後の鉄棒のところであのアドラーひねりでバーを越えられなくて戻ってしまうっていう、まあ、ミスは出たんですけど、うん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 、まあ結局4位通過で、うん、まあ危なげなく、予選を通過していますね、うん、なるほど、うん、であとまあ注目だったのはあの白井健三が今年個人総合で頑張りたいという目標があって、うん、でまあそのために結構なんだ難度上げてきてまして、うんうんうん、なんだ、うん、去年と比べて6種目で 2.0 デースコアを上げてるっていうことだったんですね。ほうほう。でまあそのうちの 0.4 は跳馬で なんだ自分の次第を飛んでるんで、うん、まあ残り 1.6 が、あだとなんだ床の方は、7.4 去年やってた 7.4 のままなので、うん、そうすると床と跳馬以外で、1.6 上がってるっていう構成になってくるんですけど、うんうんうん、なんでまあどうなのかなと思ってその辺も注目してたんですけども、うん、これまた会場練習で鉄棒の離れ技で何回か落ちてまして、おお、そうなの、うん、あのビンクラーっていうあのなんだろう逆車輪から体を伸ばした伸身で前方宙返りをしながら1回ひねって掴むっていう、うん、めったにこうやる選手がいない技を、まあ、構成の中に入れててですね、うん、それで 2、3回連続して練習でやってて練習で全部落ちてて、うん、これはちょっと危ないかなとか思っていたんですが、うん、あの試合ではバッチリ掴んできてですね、おやっぱ本番には強いなっていうことを見せつけてきました ね、 うん、なので白井健三は20位で予選通過で、うんうんうん、まあなかなかなんでしょう去年は予選通過できなかったのかな確か、うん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 、なんでそれを考えるとも、うん、非常にこう成長をしたなというところを見せてきましたね、うん、そうかじゃあもう、まあ、まずまずだったというか、まあ、その順位でいけば上等だろうっていうところなのね。そうですね、うん、で逆に残念だったのがですね亀山選手ですね。はいはい、うん、まあ亀山選手もあのなんでしょう塩梅以外を強化していかなければっていう話もあったので、うんうんうん、まあ注目してたんですけど、うん、腰を痛めてて、うん、ちょうどなんだろう去年のあの全日本あじゃない社会人では塩梅以外にも何種目かやってるんですけど、うん、その後なんか腰を痛めたということで、うん、どうも6種目の練習が全然できなかったそうで、ああそうなんだ、うん、6種目全部練習できるようになったのがこの今回の大会の2週間前だったらしいんですね、うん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 、そんな状態なので、まあ、ギリギリ間に合ったという状態で、うんうん、まあ、そんな中で、まあ、6種目全部予選で臨んだんですけど、うん、まあ、亀山選手もともとどっちかというとなんでしょう、まあ、アンバーを除くとまあ床と跳馬は苦手なのかな、うんうん、でまあどっちかというとまあ平行棒とか鉄棒とかでまあ点を取りたいのかなという感じはあったんですけど、うん、最初まあ内村と同じグループで跳馬から入ったんですね、うんうんうん、で跳馬で前転跳びから1回半ひねる技、うん、まあこれはデースコア 5.2 なんでデースコアはそんなに高くないんですけど、うん、着地ぴったり止まりまして、うん、うん、確か14点台だったかな、結構いい点が出てまして、ほうほう、うん、あなかなかこれはいけそうだなという感じがあったんですけども、うん、まあその後の平行棒でちょっとヒーリーで腕が曲がってしまったりとかですね、うん、あと鉄棒のコールマンで落下が出てしまって、うん、でまあこの辺でまあ床はまあ無難に乗り切ったんですけど、うん、なんとアンバで落下をしてしまいまして、ほう、でしかも、ウーゴニャンっていう、まあ、なんでしょう、体の向きを変えながら移動していく技、去年も場面によっては落下が出たところで、まあ、比較的ちょっと危ないかなっていうところなんですけど、まあ、ここで落下してしまい、うん、まあ、その時点でちょっとやっぱり気持ちが切れてしまったんですかね、その後もう一度、落下してしまって、あん馬では合計2回の落下っていう結果になってしまったんですね。うん、でまあ残念ながら予選通過ができなかった。ああそうか。ですよね。なんでまあ僕としてはまあ予選と決勝と2回6種目見れるのかなというのを楽しみにしてたんですけど、うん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 、まあちょっとその点では残念な結果になってしまいましたかね。まあ練習ができないんじゃね。
まあね、そうですね、うん、まあちょっとそこまでのね状態だっていうのも情報も知らなかったので、うん、うん、まあその6種目練習ができなかったっていうよりも、うん、6種目を通した練習が、うん、できなかったっていう感じだったみたいです。ああ、そうなんだ。そのはい、ゆかと跳馬に関しては、うん、まあちょっときついっていうのはあったんですけど、うん、うん、単発の練習だったらまだできていたのかなって感じで、うん、で、うん、その6種目を、なんだろう、ゆかから始まって、ゆか、あん馬、つり輪、跳馬ってこう順番に全部を通してやっていくっていうのがちょっと厳しい状態だったっていうことみたいですね。うーん、なるほどね。でもその腰痛も聞いた話によると、やっぱりそのもともとぎっくり腰をやっていて痛めやすかったっていうのと、前回あの取材にいた時にもちょっと痛めてたじゃないですか。あの時のと、あの時の痛みが多分引きずってるっていう感じだったみたいです。そうか。だからその新たに何かでこう痛めたっていうよりは、うん、やっぱりそういうずっとあったものが、うん、だんだんこう、それまでは腰痛があってもあん馬だけだったものを、うんうん、腰痛を抱えて今度は3種目4種目って増やして、うん、それまでにやってなかった床だったり跳馬だったりっていう、ちょっとさらに腰に負担がかかるという。いうか、うんうん、まあ、自分が今まで練習していなかった種目をやったことで、ちょっと腰に負担が増えてしまって、うん、それで痛みが出たっていうのがあったみたいですね。なるほどね、うんうん、そうか。まあだから本当は休めるといいんだろうけどね、うん、まあね、そうですね、なかなか。いや、もうその辺のちょっといろいろ本人の気持ちも含めてちょっと書こうかなとは思ってますけど、うん、ああ、そうかそうか、うんうんうん、はい、そのそ、まあちょっと言ってしまえば、うん、まあ出なくても良かった大会ではあるので。ああ、そうなのか。この大会は、うん、なのです。じゃあなんで出たのかってところはちょっと記事で近々アップするので読んでいただければと思います。うんうん、そうなんですね。まあそこには、まあ、本人の気持ちもあってっていうところですね。どうしても出ないといけない大会ではなかったんですよ、うん、もうすでに種目別への出場権は獲得しているので、まあ亀山選手はもうアンバーの種目別はシード扱いになっているので、そうか、まあ、今回の予選、まあ、出なくても、まあ、あのアンバーの種目別には出れる、うんうん、大丈夫、それはまあ、うん、決まっていたので、うん、はい。まあそういう意味ではね、確かにあの、なんでしょう、まあ予選出なくても、まあ良かったればよかったっていうのがあるんですね、うんうんうん、まあその辺はちょっとあの千春ちゃんのレポートを楽しみにしたいと思いますね、うん、そうね、なるほど、はい、はい。でまあそんな形で予選が、終わりまして、うん、でまあこれはまあ1位が内村、うん、2位が野々村翔吾ですね、順天堂大学の、うん、で3位が日本体育大学の鴨本優也、うん、で4位に加藤良平と、うん、いうような形で、1日置いて日曜日に、うん、まあ、決勝ですね、駒を進めまして、うん、でまあ決勝の方ですね、うん、まあこれも実は内村跳馬では失敗を出してしまいまして、うん、やはり同じ跳馬で今度あの両手をつくというですね、うん、あのまあ大過失を出してまして、うん、まあ、まあそういう意味ではちょっと危ぶまれてたんですけど、うんうん、まあでもやはり他の種目でかなり安定した演技を出しまして、うんうん、まあ決勝はあれなんですね。まあ、上位なので、床から始まって鉄棒で終わるという、まあ、正ローテーションの、うんうんうん、順番で回っていったんですけど、まあ、うん、床は前日に引き続き 15.9 という高得点を出し、うん、で、まあ、平行棒、鉄棒も、無難にこなしてですね、うん、
まあ終わってみたら結局もうダントツで1位という結果に終わりましたね。うん、そうか。まあ何でしょう、野々村が実は追い上げがすごくてですね、うんうんうん、まあ予選でも非常にこう全般的にいい動きをしてたんですけど、うん、残念ながら決勝の方でアンバで落下をしてしまいまして、あ、アンバでも落下してたんだ。うん、うん、の野村の方ですね、うんうん、まあそれがなかったら結構内村に迫れたかなっていう、まあでも2点ぐらい差が出てるのかトータルで、うんうん、なんでまあ落下がなくってまあ結構、追い込みはかけれたかなっていうところはあるんですけど、まあでもまあ特に今回は2日間の合計で争われているので、うん、まあ予選と種目ベスト、まあ12回の演技の合計得点で、うん、結果が出るって形なので、うん、まあそうするとやっぱりなんでしょう、まあ安定感であったりとか、うん、もう全体的な点のバランスがものを言ってくるので、うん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 、やはりなかなかなんでしょう、追い越すのは難しいのかなっていうところがありましたね。なんで内村だけが2日間とも90点以上を出してまして、うん、野々村は予選は90点超えてるけど、まあ決勝の方ではあん馬の落下が響いて90点超えてないんですね。うんうん、でまあ3位は加藤良平が入ったんですけど、うん、まあ加藤もまあ痛みがある中頑張ってはいたんですけど、まあ2日とも90点乗せられずで3位という形に終わってまして、うんうんうん、なんでまあまあ内村も加藤も2人とも怪我をしている状況の中でもまあ内村の強さっていうのがまあ改めてこう認識されたというところがありましたね。そうだね、やっぱその辺がすごいところだよね、うん、そうですね、まあ、本当に満身創痍の中でもやっぱり勝ち切るというね、うん、はい、ここだよね。そうですね、うん、まあなんだろう、まあでもまあ後で紹介する会見の中でも言ってたんですけど、まあ内村から見てまあ野々村も加藤も精神的に非常に強いので、うんうんうん、まあそういう意味ではまあ脅威には感じてるとは言ってたいたんですけども、うん、またまだまだ内村なかなか負けないですね本当に。そうだね、だからまあ彼の場合にはもう技術的というかまあ王者のプライドかな、うん、うん、譲らないぞってとこなんだろうね。そうですね、まあでも、うん、去年に比べたら本当にまあ怪我があるとはいえ差はすごく縮まっているので、うん、すごく楽しみですよね今後、うん、本当に、うん、あ、手が届かないだろうっていうぐらいの差が去年はついていたし、うんうん、それに比べたらっていうところはすごい私も驚きました。うん、うん、まあ、特になんだろう、野々村のこのなんだろう、力強さと安定感がなんかこう、うん、半端ないぐらいこう上がってきてまして、まあ見ててもなんだろう、まあ体つきもそうですし、演技してる途中でも、うん、こう何、まあ比較的野々村もこう、得意種目は何っていうのはそんなに、まあ平行棒は得意ですけど、まあ割とジェネラリスト系の全般的に、うん、点が出るっていうタイプなんですけど、うんうんうん、なんでしょうね、まあ本当に一昨年去年今年っていうこの力のつけ方を見ていくと、うん、これひょっとしたらどっかで内村に追いつけるのかっていうのを感じさせる成長ぶりが見られましたね、うん、そうか、はい、うん、そこは楽しみだね。だからまあうん、まあ、テレビもでも締めてたけどやっぱりその若手の台頭がね、うん、今回ある程度、うん、まあ内村には届かなかったにしろ、うん、まあ見れたという側面はあるのかな、うん、そうですね、うん、なんで例えばその野々村加藤だけではなくて、うん、4位に入ってきたのが、うん、日本体育大学の武田和之選手。あ、そうそうそう、うん、まあ正直ノーマークだったので、うん、ほとんど演技見れてないんですけど、うんうん、改めて見てると全部14点台、うん、で平行棒に関しては、内村を抜いて 15.250 っていう、うん、点を決勝で出してまして、うん、これちょっとまあ、今回決勝に残った選手は次回の NHK 杯にも出場権を得ているので、うん、
今度の NHK 杯ではちょっとこの武田選手をしっかり見たいなと思いますね。うんうんうん、まああと同じく日本体育大学の神本雄也選手も、うん、まあ今回7位という結果だったんですけど、神本選手が鉄棒で落ちたんだっけ？そうですそうです。そうだよね。鉄棒で落下しましたね。うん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 、なんでまあそれが響いて順位は落としましたけど、うん、まあなかなかなんでしょう、勢いがあって、まあ高校からまあ今年大学になったのかな、うんうんうん、この勢いのまま行くとうかうか内村もうかうかしてられないなっていう感じがありましたね。うん、うん、なんでまあ白井健三もまあ16位で予選から順位を上げた結果になりましたし、うん、まあさっきの千葉健太選手もまあ一班からスタートしながら結果的に13位という結果になってますんで、うん、やっぱこの高校生大学生の追い上げっていうのは目に見張るものがありますよね。そうだね、うんうん、まあですねその辺は、今回の個人総合決勝の同じメンバーで NHK 杯を争うので、うんうん、まあ改めてちょっとなんでしょう、そういった新世代の選手もしっかり見ていかなきゃなと思ってるところですね、うん、そうね、まあでもそれでもやっぱり寄せつけない強さってなんだろうね、うん、だから今回あれでしょ、全体構成的には難易度を落としてはいるけどっていうことですね、そうですね、まあでも結局落としたのも平行棒と、うん、なんだ、うーんと構成としては落としたのは平行棒、あとあれか、鉄棒で折り技をフェドルチェンコ、うんをまあ今回入れるはずだったのを、まあそれはさすがに無理なんでっていうことで10代の新月面に落としたんですけど、うん、まあそれ以外はそんなに目立って構成を変えてないので、うんうん、まあ結局なんでしょう、そのコンディションでも普段の構成でほぼできるというですね、うんうんうん、その驚異的な強さが本当によくわかりましたね。そうだね、うん、だから改めて考えると去年の内村が話してたことを思い出すと、うん、去年自分はなんだ、全体的にこう難度よりも難易度よりもいいスコアを、うん、重視してるんで、うん、6割の力でやってるって言ってたんですよね。ほうほうほう、だから6割の力でやって去年みたいなああいうダントツなので、うん、なんだ3割ぐらい影響が出る痛みがあってもまだ余裕があるっていうことなんでしょうね、きっと。それぐらいやっぱり力の差があるというか強さがあるっていうのをまざまざと見せつけられた大会でしたね。それがすごいよねって思うね。うん、うん、だからなんだかんだ言いながらも圧倒だなっていう、うん、とこだよね。そうですね、この怪我をしても負けないっていうですね、うんうんうん、もうどうすれば勝てるんだっていう感じに、そうだね、ニースがなってくるっていうぐらい本当に強かったです。うん、それがすげえなって思うな、うん、そうですね、うん、まあそんな感じなので、なんで本当にまだまだ世界のトップを引っ張っていってくれそうな内村なので、うん、まあ今後まだ来月ですね、NHK 杯がありますんで、うん、うん、まあそこでもまた連覇なるのかどうかっていうのですね。でも若手が追いつくにしろさ、うん、はい、もう3年ぐらいかかるんじゃねえのかぐらいの感じがするよね。まあ抜くところまで行こうとするとそうかもしれないですね。だから来年抜けるイメージはしないもんね。そうですね、よっぽどハンデになるような怪我でもするとか、何かしらねリズムがよっぽど狂うとかっていうことが、うん、まああってもまあどうだろうっていうとこですよね。だよね、うん、だからこれがどうなん、体操界にとってはいいことなのかっていう、うん、その難しさというか、うん、評価のしようがね、まあその背中を追いかけるから、うん、やっぱり全体のレベルがあるっていう上がるっていうのもあるだろうし、うんうん、でもやっぱりどうなんだろうね。まあでもそれは今からの歴史でわかるってことかな。まあそうですね、まあこれでね世界の舞台に立つと全然順位が上がらないということであれば、うん、ちょっとどうかなってことにもなるかもしれないんですけど、そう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 、これで世界でもダントツ強いので、うん、
まあそれを考えるとまあなんでしょう、まあもちろんあのね、うん、あの野々村とか加藤が追い抜くところも見たいんですけど、うん、まあ、まあ内村がどこまで逃げ切るのか、ね、引っ張り続けるのか、そうだね、うん、っていうところを見続けていきたいし、まあディオにも出てもらいたいなっていうふうには思いますね。思うね、思うね。うん、うん、でもそのね、結構余裕な部分で勝っている内村選手が、うん、怪我をしてるから今回はまああまりレベルを上げれなかったんですけど、うん、でも進化し続けてるっていうところがやっぱりすごいですよね。うん、そこの環境に甘えないというか、うん、だから下の選手たちはもっともっと頑張らなきゃって、こうなんだろう、うん、内村航平にこう、うん、お尻に火をつけられてるというか、うんうんうん、あそういう部分はあるのかな。自分で火をつけてるっていうよりも、うん、進化してる内村選手を見て、うん、こう頑張らなきゃって思えてると思うので、うんやっぱそういう存在はすごいなと思います。そういう存在がトップにいるってことが、うんうん、すごいいいことだなって思いますよね。うんだね、うんうん、まあやっぱりすげえ人だな。そうですね、ぶれ、うんうん、ないですしね、気持ちも、そうねそうね、演技も、うんはあうん、そうですね、うんまあそういうような形でですね、まあ男子の方は内村7連覇ということで、うんはい、まあ歴代タイの記録、最高記録ですかね、うんうん、小野隆史選手とあと竹本選手、まあずいぶん昔の世代になるんですけど、うんうんうん、僕もリアルタイムで見てない世代の選手がまあ過去に7連覇をやってらっしゃる方が2人見えるので、うん、まあそれと並ぶ7連覇ということで、うん、まあ果たして来年はその記録を塗り替えるのかどうかっていうところまで、まあ、来年まで楽しみになるような結果になったという全日本でしたね。なるほど。はい。であと一方女子の方ですね、うんうん、女子の方は2日目の土曜日から予選がありまして、うん、まあ女子の方は人数も多くてですね、まあ3班が、うん予選を、行いまして、うん、まあ一般は正直ほぼ僕も名前がわからない選手が多くて、うんうん、一般があれだったかな、内村選手の妹の内村晴日選手とか、あとちょっとまだ確定はしてないんですけど、うん、湯本さくら選手の妹だと思われる湯本ゆりか選手とか、あとは、何でしたっけ、松村康葉選手とかも、はい、が一般だったかな、あれに出てたんですよね。トヨタ国際に出たんでしたっけ、あとだったかな、うんうん、中京でなんか中京ジムナスティックやった、そうですね、うんうん、はい、ことで出てって、まあ、うん、そういったちょっと知ってるかなっていう選手がちょこちょこっていう感じで、うん、あでも本当に一般は一般で結構面白かったですね。ああそうなんだ、はい、うん、そんなになんかこうやっぱりそのあまり名前を知らない状態で見たので、うん、どうなのかなって思ってたんですけど、すごく一般はそれなりに楽しかったですね。そうなんかはい、うん、結構、まあうん、荒削りな選手が多くて、うんうんうん、やっぱり磨けば光るなっていう、うんうん、もうちょっと頑張れっていう選手が結構いたので、うんうんうん、そういった意味でも面白かったですし、うん、逆にちょっと大学生というか、うん、そういう選手が多いので、うん、大学生って結構個性的な技をやっていきたいとか、うん、やっぱり表現力が豊かなので、うんうん、床の演技がこうちょっと魅力的な選手が多いので、うんうん、やっぱそういうところでも面白いなって思う部分はありましたね。そうか、はい、うん、まあまあそんな形で一般ですね、うん、一般終わった時点でトップだったのって松村選手だったかな、うん、
はい、ですね、うん、でまあ1班が終わりまして次2班ですね、うん、まあこの辺からはちらほら普段目にする選手が出てきまして、うん、まあ寺本選手の後輩にあたる、レジックスポーツの土橋ココ選手とかですね。あ、はいはいはい、うん、あと先日、うん、とちょっと前にあった国際大会で名前が出てきたもみやまゆか選手とかですね、うんうん、なんだろう、あとはまあテレビなんかの去年よく見れた八王子体操クラブの長谷部春子選手とか、うん、あとはまあ静岡出身水鳥体操館の芦川七瀬選手とかですね、うんうん、まあそういったメンバーが2班で、争いまして、うん、でまあここではあれかな、最終的には土橋ココ選手が、うん、トップに立ったのかな、うん、はい、うん、そうですね、うん、まあこの辺になってくると、うん、レベルが高かったですね、うん、結構、うん、まあなんでしょう、跳馬なんかでもなんだろう、まあ結構一般とかだと比較的技の難度が低かったりとか、まあ言ってもユルチェンコの1回ひねりくらいだったんですけど、うんうんうん、まあ2班になってくると、土橋ココ選手が1回半ひねりをやったりとかですね、うん、うんうん、まああと何でしょう、まあかなりこう安定感の高い、まあミスが少ない、うん、まあ逆に言えばちょっと一般とかだとやっぱり演技が止まってしまったりとか落下っていうのが割と目についたりとかしたんですけど、うん、まあ2班ぐらいになってくるとまあそういったも全体的にこう質の高い演技が見られましたね、うん、はい、で最後3班ですね、うんうん、まあここで、まあトップ選手が出てくるんですけども、うん、あ、ですね、ただ全然残念なニュースが直前に上がってまして、鶴見高校選手が、うん、怪我で欠場をしてしまうということになりまして、うんうんうん、うん、でまあ今年はまあ鶴見選手も寺本選手も笹田選手も村上茉愛選手も全部、一度に回するところが見れるかなと思うんで、ということでちょっと僕は楽しみにしてたんですけど、うん、まあ怪我で手術したのかな、うん、うん、というようなニュースがまあヤフーニュースで上がってまして、まあこれかい、なんだプレスルームなんかでは大会の前はそういう候補が上がってなかったので、うん、なんでいないんだろうなと思ったんですけど、うんうんうん、うん、まあ後になってそういうことが分かりまして、そうか、うん、まあその辺はちょっと残念だったんですけども、うんうん、あとあれですね、まあ、内山由紀選手も、うん、あ、そうそうそう、怪我で、うん、うんうん、欠場でしたね。欠場だったんだ。そうですね。危険ということでしたね。危険、うん、左膝と左ふくらはぎを痛めたということですね。うん。うん、そうですね。なんでまあ内山選手もね、もうこれから力を出してきて、うん、トップ争いで加わってくれるかなというところがあったので、うん、まあその辺はちょっと、うん、残念だったんですけども。そうやって考えるとやっぱみんな満身創痍でやってんだね。うん、そうですね。うん。まあこのなんだろう、誰かしらやっぱり怪我をしたりとかしてて、もうなかなか全員揃わないっていうのはやっぱり、うんうん、本当にみんな厳しいところでギリギリやってるんだなっていうのがよくわかりますよね、うんうん、なるほど。でまあそんな中で3班が争われまして、うん、まあそんな中ですね、あと目を引いたのがですね、うん、千日体操クラブの、うん、宮川紗英選手、うん、この選手僕もちょっとまああんまり名前が印象に残ってなかったんですけども、うん、演技を見て驚いたのがですね、うん、床の床でですね、一本目にですね、うん、伸身の前方宙返りから、うん、連続で前方かかえ込み2回宙返りというですね、うん、多分日本女子体操界で初めてじゃないかな、この組み合わせは。ああ、そうなんだ。へえ。というかまあ前に飛んで前方2回宙返り自体女子は少ない、うん、まあ世界的に見てもほぼ見ないんですけど。ああ、そうなの。へえ。日本女子で初めてなんじゃないのかな、前方2回宙返り。ロンダートバク転からひねって前方2回宙返りとかたまにやる人いるんですけど、うんうんうん、
あの前向きで飛んで前方に回転がやつよっぽど脚力がないとできないので、あそうだね、うんうん、男子でもここ 2,3 年でやっとやり始めたかなっていうぐらいの技を、うんうん、しかも 前方伸身宙返りから連続でやってくるっていうですね、うんうん、驚きの構成をやってきまして、うんうん、でしかも一番最後に伸身2回宙返りっていうですね、うん、これも男子でもなかなかできない構成を取ってきまして、ちょっと度肝を抜かれましたね、うん。年いくつなんだっけ？ね、宮川選手はどうなんだろう、年齢的には。どうなんだ、まあ体操クラブになってるんで、まあ中学高校、ね、結構まあ小柄で細身の選手なので。そうだよね、まあ大学生ではないよね、うん、ジュニアで出てるから、うん、ああそうだよね、うん、あそうか、じゃあまあ中学、まあ、うん、高校か、うん、うん、高校の1年2年とかやって前半か中学生かぐらいってことだね、じゃないかと思いますね、うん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 、確か跳馬でもユルチェンコを2回ひねるやったのかな、うんうん、なんでそういう、なんでしょう、床跳馬が非常にこう得意な脚力の強い、うんうん、選手を発見して、ちょっと、非常に今年の大会が楽しみになってきましたね。今後ちょっと活躍しそうだね、それ。そうですね、うん、はい、うん、まあ、まあそんな形でですね、予選の方が終わった段階で、予選通過結果がどっかに行ってしまったぞ。ニュースは、寺本選手が一番、うん、でそうだね、寺本が1日目のその予選の総合結果では1番が寺本明日香選手で、うん、2番が笹田夏実選手、うん、で3番が村上茉愛選手、うんうんうん、4番が井上若菜選手、うんうん、と5番が永井瑞穂選手、うん、日本の選手と、うん、あと同率の5位で土橋ココ選手が入ってますね、うん、なるほどなるほど、うん、はい、うん、まあそうですね、うん、まあそういう形で、翌日の決勝の方に進んでい、ったんですけども、うん、まあ決勝の方ですね、うん、まあ一番最初の1組ですね、セールオーテーションに入ったのが、まあ今の6人ですね、うんうん、で、その中でやっぱでも一班に土橋ココ選手が入ったっていうのはちょっと驚きというか、うん、うん、嬉しさもあり驚きでしたね、うん、そうか、2班からっていうのもすごいなって思いましたし、やっぱりまだまだ、うん、そこまで出てきてなかった選手だったので、うんうん、嬉しかったですね、頑張ってほしいなって感じはしました、うんうんうん、まあ土橋ココ選手まだ年齢が若いので、うん、世界選手権の出場権は今年はないんですけど、ああそうか、そんな若さなんだね、うん、うん、なんか中学2年とかぐらいなのか、うん、うん、まあでも、まあ、去年と比べると結構体格的にもちょっと成長したのかなというか、この子手足長い子だっけ、長いですね、スラッとした子だよね、スラッとした、だから、うん、パッと見中学生には見えないうん、感じだよね、顔が大人っぽいっていうのもあるかもしれないですね、うんうんうん、だね、うん、だから非常に見ていて花のある選手だなとは思っていたね、ああそうですね、うんうん、非常にこう大会で観客席から遠目に見てもパッとこう目につくというか見つけやすい選手なんですよ、ね、ああこりゃポスト田中理恵だっていうさ、うんうん、メディアさん飛びつきそうだな今後っていう感じがしたね、なんか、ああそうですね、うん、うんうん、まあそれでとで何でしょう、まあ寺本選手は比較的安定した演技を全体的に見せててですね、うんうんうん、
本人としては結構なんでしょう、十分力を出し切ったという内容だったようなんですけど、うん、最終的には笹田選手が優勝という結果になってまして、うん、だから連覇なわけね。連覇です、ね、そうで2連覇になりましたね、うん、まあなんでしょう、平均台で 14.7 を出してまして、うん、まあ女子の今大会では多分最高得点かな、うんうん、平均台、まあ、あ平均台、うん、平均台、うん、見延選手が 14.8 で一番です、うんうん、そうか、お、はい、そうだったのか、見延選手が、あ本当だ、ごめんなさい、うん、見延の方が上だった、うん、はい、そうですね、うん、まあでもこの2人が頭一つ抜きに出てるかな、うん、って感じなのかね、うん、そうですね、本当に落下をしないってだけじゃなくて、うん、こう一つ一つの技の後にふらつかないっていうことだったりとか、うん、そういう丁寧さだったりっていうのがずば抜けてますね、うん、この2人は、うんうんうん、そうですね、はい、でまあ笹田選手のまああの代表的な技であるあの平均台の上がり技のあの後方伸身宙返り1回ひねり上がりという、あ、はいはいはい、あの G 難度の技ですね、うん、まあ、今回決勝ではもうあの全くふらつきなくぴったり止まりまして、うんうん、まあ、今までは成功しててもちょっと足が上がったりとか多少の揺れはあったんですけど、まあ、それでもあの世界的に見ても珍しい技なんで、もうあの落下しないだけでも十分価値はあると思うんですけど、うん、今回はもう本当に全く微動だにしないっていう出来栄えを見せてきてですね、だからやっぱ完成度が上がってる感じだね。そうですね、うん、でまあ、本人でも会見なんかであの言ってたんですけど、うん、もう自分としては特に難しい技と意識はないと、うん、もう他の技と何ら変わりはなくやっていると、だからもうそこまでもうやっぱり、うん、まあ、練り込まれてあるというか、そうですね、まあ、連動が上がってるわけね。そうですね、うんうん、なんでまあまあ、その後の前中のところでちょっとまあふらつき見れたんですけど、まあ、それ以外は非常に安定感のある演技で、うん、平均台を、ですね、まあ高得点で、こなしまして、うん、まあ、他の、ゆかとかでも、なんだ、跳馬では寺本に負けてるけど、ゆかでは寺本を抜いて 13.9 ですね、うん、ということで、まあ最終的には 0.5 点差で寺本を、まあ抜いて1位という結果に終わってますね、うんうんうん、まあ、ちなみに女子の方は、前日の試合、得点の持ち越しはなくて、最終日だけの、1日のだけの得点で、争われているので、うんうん、まあ、本当にその日、最終日、決勝のだけの一発勝負になってくるんですけども。そうか。はい、なので、こう、下の選手も上に行く可能性はありますし、うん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 、予選で調子が良くても、うん、決勝ですごく順位が下がってしまうっていう選手も出てくるっていう。状態です、うん、状況というか、うん、っていうことですね。だから1日目逆にダメだった選手の方が吹っ切れて、うん、なんかこう伸び伸びと演技をできてたのかなっていうような感じもありましたね、うん、そうか、うん、うん、はい、まあ、でもこのさ、うん、その優勝争った2人がやっぱキャラクターが対照的だからね、なんか、そうですね、うん、テレビで見てても、ねえ、うん、うーん、やっぱこの2人のキャラクターの違いがね際立ってたよな、うん、はい、うん、うん、だからあれ悔しそうだったもんね、うん、うん、寺本選手だっけ、うん、非常に悔しそうな顔が印象的でしたな、なんか、ああそうですね、そうですね、うん、はい、まあ、今回、優勝、最終日は優勝選手のみの記者会見だったので、うん、寺本は、何でしょう、まあ、会見場とは別の場所で、うん、まあ、インタビューとかですね、うんうん、受けていたんですけど、うん、まあ、ちょっと途中でちょっと悔し涙されてるような、ああ、やっぱそうなんだ、うん、泣いてましたね、いや、そうだろうね、やっぱ、うんうん、それだけやっぱ思いが、うん、だから、うん、そこがちょっとプレッシャーじゃないけど、うん、あったかな、まあ、うん、まあ、あと試合前の関係で本当にこうなんだろう、足が治ってあの納得いく練習ができてるっていうのもあったんだと思うんですけど、本当にもう全身から自信がのオーラが溢れるぐらいなムードが出てたんですよね、うんうん、
でしかもその上で落下したとかそういうのだったらまあ多分本人もしょうがないなっていうところがあると思うんですけど、うん、自分としてはほぼ満足にいく結果で全部通せたのに、うん、勝てなかったっていうのが本当に悔しかったみたいですね、うん、ああそういうことか、うん、であとまあそこで言ってたんですけど、うんね、得意の段違い平行棒が、うん、自分としては割と納得のいく演技だったけど笹田と同率の 13.450 っていうのがああそこでだから差はつけれなかったっていう、まあ、そうなんですよね、うん、ちょっとまあ納得のいかないようなことも、うん言ってはいましたね。うーんだからやっぱりそうだね、だからこの2人の実力っていうのはほぼやっぱ同等というか、うん、そういうことだとしたらやっぱり勝つためには何かもう一ついるってことなんだろうね、うん、まあそうですね、うん、うん、まあなんだろう、まあねワールドカップではね優勝もしている、うんうん寺本選手としてはまあね去年負けてるんで今年こそっていうのは絶対あったと思うのでだよね、うん、まあまあ悔しかったと思うんですけどまあねこれはちょっと NHK 杯で、うん、ね意地を見せてほしいなというところはありますよ ね、 ねまあだからまあこの負けがねやっぱ次につながればね、うん、というところでしょうな、うん、そうですね、うん、だからまあでもね、あのその自信がみなぎる感じも分かったけどなんとなく、うん、やっぱやってやるぞっていうのが、うん、あだになったかなっていう気もしなくないんだけどねもう分かんないけどねうん、うん、まあなかなかそうですねうん、うん、まあねなかなか床なんかはね技とかのだけでは測れない部分の採点もありますからね、うん、そうだねまあ、うん、これうーんどうなんだろうなその床のさうんそのダンスパートとか入ってんじゃんはいはいなんか見ててさ、まあ、正直な話俺はやっぱちょっと違和感を感じるんだな、うん、これああまあそうですね、うん、難しいところですね。そういやまあだからこれ世界の全体の流れだからね、はい、やっぱそこに一つの狙いがあってこれやってるんだとは思うんだけど、うん、まああとはなんだろうやっぱ体操全体の中で見ると男子との差別化をしなきゃとかっていうのは多分女子の中で女子体操界として持ってたりとかすると思うのでそうなのか、うん、まあねその辺も含めたり、まあ、他のスポーツとの競争とか比較とかも含めての、うんまあ、流れではあると思うんですけどねねえだから、うん、その美しさを競うみたいなのはそもそももう新体操があるじゃんっていう気がどうもしてならないんだよねああなるほど、うん、だからやっぱ体操だから体操でいいじゃんって思っちゃうんだな見てる側としてはね。なるほど。技できそう。そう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 。まあ、うん、まあだからそれがさいろいろまあ賛否両論あってこういうことになってんだろうけどね。うん、まあそうですね。まあまあ少なくとも今のタイミングではまあそういう方向に行ってるっていう。そうそうそう。だから世界の流れがまた流れが変わってくる可能性があるんでわかんないんですけど。だよね。だから世界の流れが今そうだから、うん、まあそれはもうしょうがないところだよねっていうのはわかるんだけどね。うん、そうですね、うん。うん。なるほど。うんうん、まあまあそんな形でまあね熾烈な1位争いを行われたんですけどまあ一方その3位の選手がですね、うん、三菱洋和体操スクールの平岩優奈選手、うん、ごめんなさいノーマークでした、うんうんうん、全く見てないですああそうか千春ちゃん見てたあの本当たまにというかちらっと見ぐらいですね私も、うんうん、この技がすごいとか、うん、この演技がすごかったってはちょっと言い切れないですけど、うんまあ、ただ床とか見てて、うん、すごい動きが良かったので、うん、おっては思ったんですよ、うん、あそうなんだただはい、あ、ただそこからこう、うん、ずっと追ってたわけじゃないので、うん、ちょっと他の種目があまり見れてないんですけど、うんうん、やっぱり動きはすごい良かったですね。そうか。なんか、うん、はい、技も結構そういう難度の高い技をやるのはもちろんなんですけど、うんうんうん、やっぱりミスをしないというか、うん、そういうところが
あったので、うん、この子も若い子？この子高校1年生ですね。ああ、じゃあまあ若い、うんうん、だよね。はい。でなんかその試合後のまあミックスゾーンでの話を、うんうん、聞いたところによると、うん、中学校の2年生かな、うん、の時に、うん、あの代表合宿に呼ばれたらしいんですね。ほうほう。はい、ナショナルのその合宿に参加した時に、うん、そういうトップクラスの選手と練習をしていて、うん、で自分はこう調子がいい時と悪い時ってやっぱりそれぞれみんな うん、あって自分にもあって、うん、でその調子が悪い時にすごくこうミスをしてしまうというか、うん、調子が悪い時にはもう全然演技がうまくいかないんですって。うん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 、でもそのナショナル合宿に参加したら、うん、みんな調子が悪くても、うん、いつも通りにできてる、うんうん、でも自分はいつも通りできないっていうのはなんでだろうなんでだろうって思って、うん、まあその環境の中で揉まれて、うん、まあ多分そういういろんな話を聞いたりだとか、うん、まあその中でいろいろ感じるものがあってそこから頑張ってその精神的な面も含めて、うん、いろいろ調整の仕方を変えて、うん、それでそういう好不調が減ったっていうのが、うん、もう今回につながったんじゃないかなっていう話はしてましたね。なるほどね。うん、だからそれがその高校生に上がってまたそういうところでまた少しずつ変わってきたのかもしれないですね。そうだね。まあ精神的にねやっぱ成熟していって、うんうん、うん、でダメならダメなりにみたいな、うん、ところはやっぱり ね必要だもんね。で、うん、やっぱりその世界選手権の、うん、なんていうんですか選考にも兼ねてるので、うん、今回の全日本は、うん、そのためにまあ決定ではないんですけど、うん、何としてでも出たいっていうことは言ってました。そうか。ほうほうほう。はい。だからそのリオとかさらにその先ってなるとまだ想像はつかないけど、うん、で今のレベルではもちろん出れないからもっともっとこう戦えるような構成にしていって、うん、その先にリオとかに出れる感じになっていけたらいいなっていう感じでしたね、うんうんうん、そうだね。まあまあもうこの年代の選手たちはもうみんな目標はリオだろうからね。うん、うんまあその戦いはもう始まっているってことだね。そうですね。うん、うん、まあちなみに2位の寺本選手と 0.5 点差、うん、で平均台では寺本選手の 14.3 を上回る 14.5 を出してますね。うんうんうん、うん、で跳馬では 14.150 で寺本選手の 14.200 に迫る点を出してますので、うんうんまあちょっとこの選手も次の NHK 杯でちゃんと見なきゃなって。ああそうだね、うん、うん。だから男女ともにやっぱあれだねやっぱこう新しい選手たちが出始めてるっていうそうですねとこだね。そうですね。でさらに言うと多分それよりもっと下に、うん、東京オリンピックを目標にしてる選手たちが、うん、たんまり出てくるんだと思うね。そうですよね、うんうん、だからまあこの選手もよく見れなかったんですけどまあちょっと僕観客席で男子側に記者席があったので、うん、女子は遠目でしか見れなかったんですけど、うんうんうん、でまたなんだ全選手全演技が同時に進行するので、うん、非常にこう追っていくのが大変だったもんで、うん、ですからまあ男子を追うだけでもなかなか女子がちょっと見れなかったんですけど、うんうん、まあ会場の解説を田中光さんがやられてたんですけど、うん、7位になった川崎まりな選手のことを非常に褒めてましたね。何か、うん、なんでこの川崎まりな選手もちょっと次回はしっかり見たいなと。そうかそう思いますね。あでもそうだな。いやこの間ね、うん、まあ仕事しながら俺はずっといろんなものを見何バラエティ番組とかを見ながらさ、はい、やるんだけど、はい内村サマーズって今テレビ東京系でやってる、まあこれもともとネットの番組なんだけど、あ、そうなんだ。うん。で、それをテレビ東京が今、あ、違うな、MX テレビか、東京では。東京 MX。東京 MX。
はい、で放送してるんだけど、うん、それのねもうずいぶん前なんだけど、はい、まあ内村とサマーズがまあいろいろバカみたいなことをやるんだけど、うん、ね一回ねそのなんだっけななんかいろんなことに挑戦するっていうので、うん、アンバをやったのよ。ほう。よりにもよってアンバだよ。まあできるわけもなくみたいな。そうですよね。ことなんだけど、それでね模範演技をやった小学校の子がいて。小学校。はい。でその子が、うん、目標はリオだって言ってたから。リオなんだ。うん。だそれずいぶん前なのよ。あだからもうそれね DVD でもう40巻ぐらい出てるからその中の前半戦だったからもうずいぶん前なんだよね。あその子もしかしたら今回の全日本とかで出てんだろうな、うん、これはちょっとあれだろう蔦屋に行って内村さんまずの、うん、その回を探してみないとダメですね。確かね先週ぐらい見てはそうかって思ったんだよね。あうん、あいや、まあ、やっぱかなりすごかったのよ、その模範演技してる子がね。はあはあ、うん。ほんで、まあ、こうやって足抜くんですとかっていうのを説明するんだけど、うん、うんうん、で、その、まあ、うっちゃんとかがさ、そのオリンピック目指してるのって言ったら、うん、そうですね、リオを目指してとか言ってたもんね。はあ、うん。だからもう今はもう、だからもしかしたら高校生ぐらいになってんじゃないよ。でしょうね、うん、っていう気がするわ。今度ちょっと見とくわ名前。うん、そうですね、うん、はい。そうか、気になるな、誰なんだろうそれは。うん、そうですね、気になりますね。うん、うん、まあまあでもね、だからやっぱそうやって越したんだ、うん、まあだから特にやっぱ東京オリンピックが決まった効果っていうのが、うん、徐々にいろんなところで出始めるんじゃない、うん、そうでしょうね。やっぱモチベーションは半端ないでしょうね。やっぱ それとやっぱりその目標がよりはっきりしていくよね。うんうんうん。そのうんっていう気がするよね。なんかそうですね。やっぱイメージね、未来の成功してるイメージっていうのは大事でしょうからね。きっとそうそうそう、うん。自分が東京オリンピックに出て日本でみんなの前で演技するんだっていうのを思い浮かべるかどうかっていうのはやっぱ大きいでしょうね。大きいと思うね。うん。だからその世代の子たちがもうここ何年かで頭角を現し始めてってことになるんじゃない、うん、うん。だからその大きな流れのまずは一歩な感じはするけどな。うん、そうですね。で、やっぱりまあ、だからまあ、多くのファンにものすごい反感買うかもしれないけど、うん、やっぱり内村時代の終焉が近づいているというか、うん、内村航平の時代の終焉が、近づいているのは間違いないなっていう気はすんのよ、うんうんうん、まあねそれは時間ともに必ずやってくる、ね、もう必ずやってくるから、うんうんうん、それをはだから内村が衰えて倒すのか、うんうん、その内村が維持した中でみんなが超えていくのかがすごい重要だなっていう、まあそこはね、一つのポイントですよね、うん、だから願わくばやっぱり内村がこの強さを維持したまま乗り越えていってほしいなっていうのはすごく思うけどね、そうですよね、うん、全盛期に倒さないとっていうのはやっぱありますよね。ある。だから日本の体操がより強くなるためにもそこは倒しとかなきゃっていうのはやっぱ思うし、うん、まあそれをイメージできてる選手たちがやっぱ今回の中でも何人かはいるんじゃない。ああそうかもしれないですね、うん、うん、そうであってほしいなっていう気はするね。何かうん、うん、まあそれにしてもやっぱりもうキングオブキングだね。そうですね本当に、はい、に日本体操界だけじゃなくて世界体操史に残る選手にっていう領域にも来てますね、うん、もう間違いないよね。うん、うん、だから本当にこれどうやって倒すんだってやっぱり未だに思うっていうのはすごいと思うね、うん、そうですね、うん、でまあ怪我をしても精神的にもやっぱりそこをやりきると、うんうん、勝ち切るっていうのはやっぱり並大抵じゃないような気がするね。そうですね、やっぱりね、まあ、内村本人も言ってましたけど、まあ、最終的にはそのハートの強さが決め手になるっていう、
まあそこでしょうね、うん、そうだと思う。だからまあいろんな修羅場くぐってきてるからね。で、あの、うん、悔しい思いもしてるからさ、その強さだと思うね。うん、うん、ですな、うん、はい、はい、で、あとまあそんな形で全日本個人総合は、うん、終わったんですけども、うん、まあこれと並行して2日目の土曜日にですね、うん、女子の予選と並行して男子の方で種目別のトライアルっていうのが行われまして、はいはい、まあ7月かな、7月にある種目別選手権の、うん、参加資格を、争うというですね、はいはい、まあ、個人総合に出てない選手で種目別に出たいという選手たちが、うん、まあ、それぞれ自分の希望の演技を、うん、種目の演技をして、戦うトライアルというのが行われまして、うんうん、まあ、まあ、なんでしょう、まあ、なんだ、今回、まあ、この形初めてなのかな。去年は DVD 選考で DVD 推薦というので、言ってたね、まあ、全日本に出てない人が、うん、種目別の、うん、参加権を得ていたんですけど、うんうん、まあ、今回初めてこのトライアルって形を見たんですけど、うん、まあ、なんでしょう、まあ、ちょっと僕の印象なんですけど、うん、結構割とちょっと、まあ、荒削りというか、あ、そうなんだ、まあ、一発を狙ってきてるからなのかもしれないけど、結構落下目だったりとか、うん、はあ、はあ、はあ、はしてましたね、うん、特になんだろう、アンバーの落下とか、うん、まあ、鉄棒の離れ技もそうなんですけど、うんうん、はい、だからまあその中でそのなんだ、安定感を持ってできる選手とそうじゃない選手の差が結構大きいかなっていう印象が、うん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 、ある大会でしたかね。そうか、うん、まあでもそうだよね、やっぱ一発狙ってくるし、うん、でやっぱ今回こういう形は初めてなんだろう、多分今まで、まあ、過去をね、遠い昔まで遡るとわからないですけど、うんうん、うん、まあ、ここ数年では聞いたことはないので、だからやっぱその緊張感もあると思うよ。まあそうでしょうね、うん、でその中でもやっぱりまあ結果出さないといけないもんはいけないからね、うん、でまあ特になんだろう、勝負になる演技、勝負になる種目1個だけいきなり始めるっていう選手が結構多かったと思うんで、あ、なるほど、それも難しさにつながったんだと思いますけどね、うんうんうん、そうだね、うん、うん、まあなんだろう、神山選手もあの試合前の会見で言ってたけど、やっぱり他の種目も全部やりながらアンバーに向かっていく方が体が動くっていうことを言われたんですけど、やっぱりいきなり1種目だけなんだろう、いきなりスイッチ入れてやっぱり体はついてくるっていうのは難しいのかなっていうのもありますよね。そうだろうね。でそのやっぱこう気持ちを作っていく面でも、うんうん、まあいろんな種目をやりながらっていうのが一番いいんだろうね、うん、そのまあ自分の中での、うん、その、うん、競技する上でのこうピークが、うんうんうん、キュンとその瞬間に上がるっていうのはそういうもんなのかもしれないね、かもしれないですね、うん、はい、そうか、まあでもまあそんな中でもですね、トライアルからなんだ、種目別選手権は上位24人、うん、までがなんだ、シード選手を含めて24人なんで、ぴったり上位から24人ではないんですけど、うん、まあ、だいたいシード選手が各種目1人か2人いるので、うん、まあ、ちょっとどこで線が切られるのかっていうのははっきりはしないんですけども、うん、まあ、でもなんでしょう、まあ、少なくとも10人ぐらいはトライアルから、うん、種目別に出る出場権を得てるので、お、うん、まあ、なんでしょう、まあその中には本当にまたやっぱり僕の方でも初めて名前を見る選手もいますので、うんうんうん、まあその辺はちょっと種目別の方でしっかりちょっとそういう選手を追っていきたいなと思っているところですね。そうかそうか、ええ、うん、なるほどね、目立ったのはですね、トライアルで参加しながらまあなんだ、このトライアルと男子の初日の予選の、うん、まあ、個人総合に出てる選手の得点を、まあ、混ぜて、その中で点数を順位付けして、うん、この種目別予選の、まあ、順位が出てくるんですけど、うんうん、跳馬で、2位に入った、福岡大学の鈴田圭介選手、うん、この選手が、トライアルからで、まあ予選2位通過というですね、うんうん、結果を出してまして、うん、おー、うん、ね、ちらっと見たかな、確か、うん、かなり選手多くて同時に進んでたんではっきり覚えてないんですけど、確かでも着地が結構ぴったり止まったのかな、
うん、確かドリックかなんかそんなに 6.0 の点、演技じゃなくてそんなに難度は高くなかったような気もするんですけど、確か着地をぴったり止めて高得点が出たような印象があるので、ああそうか、ええーうん、まあちょっと次回のこれ種目別でしっかりと追いたいと思いますけど、うんうんうん、結構なんでしょう、跳馬なんかはまあ、さっきのあの加藤良平も怪我をしていながら、うん、あの 6.0 のロペスを飛んできたって話しましたけど、うん、結構なんだろう、予選から結構みんな力入ってまして、うん、山室ももう足がしっかり治ったみたいでロペス飛んできてましたし、うん、野々村翔吾もロペス飛んできてましたし、うん、予選からあのこんだけの人数ロペス飛んでくるっていうのはすごいなっていう、うん、なかなかあの世界選手権とかオリンピックの種目別決勝でもなんか 6.0 は1本しか飛べないとかっていうのが選手が出てくることも多い中で、うん、予選でまあ今回予選なんで1本だけなんですけど、うんうん、まあそんな感じであの種目別跳馬 の予選争いが激しい中でトライアルから出てきて2位という結果は本当に見事だと思いますんで、そうか、うん、まあ例えば去年跳馬で、種目別優勝している早稲田大学の小倉選手が13位、うん、同率13位なのか、うん、4人ぐらい並んでるのか、うんうん、なのでまあ加藤良平選手なんかも、その辺に並んでるんですけども、うんうん、まあそんな中でまた種目別の跳馬は特になんだろう、スペシャリスト的な要素が非常に強くて、うんうん、まあ去年の種目別の大会でも、出てきた選手は結構半分以上僕もあまり名前を見かけたことがないっていう、あそうなんだ、うんうん、種目なので、まあ本当にこのスーサ選手の演技はですね、うん、次回見られる機会にちょっとしっかり見ておきたいなというところですかね。なるほど、うん、はい、はい、まあまあそんな形で3日間行われた、うん、全日本個人総合でしたけども、ね、うん、はい、まあだからそのであれでしょ、後々記事にいくつかは、何本かは今からやっていくと、そうですね、うん、いうことで、はい、まあ亀山選手のはちょっと読みたいね、うん、そうですね、うん、ちょっと聞きましたね、ちょっと本人もうまあ悔しい部分はあったと思うんですけど、うん、まあラッキーなことにというか、うん、まあ練習もあまりしないで、うん、2日間ちょっと時間があったので、うん、ちょっと話は聞きました。そうか、だから、うん、あの腰痛持ちの先輩としてはだね、直しとけよって思うよね。直しといた方がいいよって思うからね。そうですね、多少腰は全ての要ですからね、そう、多少パスしてでもいいから、うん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 、それ直しとかないとえらいことになるよと。気づいて大変なことになって病院行ったら、もうこれ着るしかねえやって言われたら、もう終わりだよっていうのは言っときたいよ。そうですね、見てもらってますから。もうそこから足の感覚戻ってこないからね、マジで。ああそんなもんだよって言っときたいよ。重症ですね、俺は。でも本人も言ってたんですけど、まあそのじっくりというかしっかり腰とその向き合って、うん、直していく過程の中で、うん、しっかり筋肉もつけながら、うん、ああそうだね、なんで、はい、強くなって少し腰が、うん、で今は痛みが全然ないんだってことは話してたので。うん、まあでも良かったのかなって、まあ、逆にそうやってゆっくりしっかり直していって、うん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 、ちょっともうそういうまあ完全に治るってことではないと思うんですけど、うんうん、少しずつそういう痛みが出る頻度を減らしていくというか、うんうん、痛みの度合いを減らしていくっていう意味では、まあ、少しは良かったのかなというか、そうだね、一緒ですね、はい、うん、だからそうだよ、だから腰の痛みはさ、くしくも、はい、その翌日かな、うん、それこそ昨日だけども、うん、錦織選手も惜しいことしたからね、テニスの、ああ、そうですね、押してたんですよね、いやもうものすごかったんだから、俺もう夜中に号泣しそうだったもん、うん、そのくらいだね、まあ言ってみりゃはそうだね、テニス界の内村航平みたいな人だよ、うん、相手は、うん、でその選手の一番得意とするクレーコートで、
うん、もう相手のナダル何にもできなかったんだよ。へえ。くらい錦織がずーっと押してたの。ほう。だ多分腰が持たないって思ってたんだと思うんだよ。はあ。だからもう第2セットまでで決めてやろうって勢いで。ああ、そういうことか。全開で言ってたのよ。で、それが第2セットの終わるときに、うん、プンと切れたんだね。ああ、そうなんだ。うん。うん、だからそんな姿はすナダルの何にもできない姿は今まで見たことないっていうぐらい、ほう、本当に何にもさせなかったのよ。すごかったんだよ。でも、見たかったな、うん、でもそれがプンって切れた瞬間やっぱ一気に動けなくなっていったから、うん、やっぱ腰ってそんだけ大事なんだよ本当に。そうですね、そうですね。だからで、もう本当に頼むよ亀山君って言っとくわ。うんうん、腰痛先輩としてはね、もう絶対だよね。だからまあ本当にいい具合にまあね、いろんな筋肉鍛えて、そうするとね、うん、あのだいぶ緩和されるとは言うから、うんうんうん、まあ本当にいい形で向き合いながらね、うんうん、やってほしいなとは思いますな。そうですね、はい、うん、まあということでですね、うん、今回まあ、記者会見の、音声を、撮ってきましたので、うん、まあ、内村選手の、記者会見のこれは後半の部分ですね、うんうん、まあ、流れとしては、まあ、追い上げてきた野村の印象はどうでしたかっていう記者の方の質問からの、うん、まあ、それを受けての、まあ、内村の、後半の、記者会見の後半の音声をですね、これを聞いて、うん、いただければと思います。まあ、野村もかなり調子良さそうで、まあ、今日はさすがに抜かれるんじゃないかなって思ったんですけど、まあ、でもまあ彼もあん馬の落下が響いたみたいなんで、まあ、でもかなり手強いですね。まあ、小学生の時からジュニアの強化選手で、まあ、一緒に合宿なんかしたりしてて、本当に小学生の時から知ってるので、まあ、本当にちっちゃい時からすごく基本ができてる選手で、すごくいい選手だったので、まあ、それがそのまま強くなって大学生になったなっていう感じです。これからまた一人こう興味になるような存在ですか？いや、もう若い選手はみんな脅威だと思ってます。7連覇 の、 あの記録自体はあのその夏の大きな目標ではなかったと思うんですが、この7年という期限を振り返ってみると、あの大学生からスタートして社会人になるまで長く続いたんですけども、この間のご自分のその体操というものについては、改めてこの選手のご案内になりますでしょうか？そうですね、でもまあ確実に1年1年レベルアップできてるんじゃないのかなって思ってますね。もうここから先が僕は勝負だと思ってるので、ここからどういかに維持して自分のいいところを伸ばしていけるかが鍵になると思うので、そこを試合や練習で見つけていけたらいいなと思ってます。それともう一つ、まあ、ちょっと気のせいなのかもしれないけど、一番さんは痩せだったなってちょっと思ったんですが、なんか大会前にこう絞り方を変えたとか、あのポジショニングの仕方を変えたとかっていうのは何かありましたでしょうか？まあ、特別なことはしてないですね。まあ、最初の会見でちょっと言い忘れてたんですけど、あの試合前にちょっと体調を崩して、はあ、それが響いてるのかもしれないですね。はい、言い忘れてました。あれですか、あの熱とか、あの胃腸系とか、まあ、かなり疲れている中で練習を追い込んでたので、まあ、少し
僕朝結構低血圧なので、なんか貧血にたまになるので、それのちょっとひどいバージョンみたいなのになってしまって、はい。さっき痛みよりもっておっしゃったのは、そっちの体調が悪いところの方がむしろ気になって。そうですね、なかなか上がりきらない中でこういった悪い状況もさらに重なったので、まあ、どうやって気持ちを上げて頑張ろうかなっていうのを意識してやってたかなと思います。ありがとうございます。ポジティブの先生です。まあ、初日の時に痛み止めの薬を2錠飲んだという話があって、今日どうされたかというと、で、まあ、これでまたちょっと体のケアしながら NHK 杯に出て、まあ、今日考えておりま す。今日も一応2錠飲んだんですけど、まあ、やっぱあまり効いてないなっていうのと、まあ、NHK 杯まであと1ヶ月あるので、まずはしっかり体を休めて、まあ、もう今シーズンで2試合やってるので、まあ、あとは本当に体調だけ整えて NHK 杯に臨みたいなと思ってます。他はよろしいでしょうか。先ほどのお話だったのここから先が勝負だと思うんですけど、まあ、その向き合い方だったり自分との戦いがどういう意味で、まあ、年齢もそうですけど、まあ、リオデジャネイロまであと2年というところで、まあ、今日試合をやってみて、まあ、かなり加藤野々村が接近してきている感じが見受けられたので、そこをどう対処していくかっていうのと、まあ、でもまあそんなに深く考えてもしょうがないかなって今思いました。難しい技をやるとか点数が高いとかではなく、あの二人は精神面がかなり強いなっていうのを感じてて、これも最終的に上に行く選手は精神面が本当に強い選手たちの集まりが日本代表になってくる選手だと思ってるので、本当にあの二人はどんな状況になってもぶれない演技をするので、もともといい体操をするので、それにプラス強い精神面が加わるとかなり厄介だなっていうふうに思ってます。他よろしいでしょうか。あの優勝インタビューの時に感謝の気持ち、感謝の気持ちっていうのをやっぱりオリンピックで金メダルを取ってから、まあ、銀座のパレードもそうですし、まあ、本当に周りの応援っていうのが自分の想像以上にこう感じたので、やっぱりそこからは、まあ、自分だけじゃないし、やっぱこうやって周りの人が応援してくれるから頑張れるっていう、なんか頑張ることのなんか原点みたいなそこにある気がして、そこは大切にしなきゃいけないのかなっていうふうにオリンピック後に思ったので、そういう変化が口に出てるんだと思います。その中にはご家族の存在っていうのは。そうですね、やっぱり一番は家族に対してなので、そこは、まあ、直接言うのが照れくさいっていうのもあるので、こういった場を
ちょっと利用させていただいてますって感じです。ちょっと別ですけど、今日パカミでなんか毎年それやれてるのか、そういう家族に対して。いや、本当に毎回母の日にこういった全日本選手権があるので、まあ、7連覇なんで、もう7回はこういった母の日の親孝行ができてるんじゃないのかなと思うんで、まあ、体操やめてからちょっとプレッシャーですね。はい、はい、ということで、内村の、記者会見後半部分で、まあなんでしょう、割とこう今まで内村はまあ硬い印象があって、なかなかこう、受け答えもこうよく考えてから言葉を選んで話してた印象があったんですけど、今回なんだろう、ちょっとあの話してる内容結構、まあ、最後の方笑いが記者の方で起こってたりとかしてですね、あとはなんだ家庭の話とかも出たりとかして、ちょっとなんだろう、ちょっと丸くなったのかみたいな。いや、あのそんな感じするね。そうですね、うん、やっぱ結婚して家庭持ったからかですかね。おお、じゃない、まあまあだからやっぱりその精神的にもやっぱり成熟していってるんだよ。ああ、まあそうかもしれないですね、と思うね、うん、そういうまあ余裕ではないけど、うんうんうん、やっぱそういう感じになってるんだと思うですね、うんうんうん、なんでまああのなんでしょう、まあ正直あのまあ怪我の中で打ち勝ったとはいえ、まあ、内村の会見はまあ今までも何回も見てきて、まあ正直あのまあ会見音声もまあ別に内村じゃなくてもいいかなとかちょっと思ってたところもあったんですけど、まあ実際会見を聞いてみてちょっと内村のあの変化が見て、あ、なんかちょっとあの面白いなと思ってですね、まあ今回内村の会見の後半部分を聞いていただいたわけなんですけども、まあ、なんでしょうね、まあこうやってこうなんだ体操以外の面でもこう、まあ変化というか成長を見せてくれるというですね、まあそういう意味ではまあ本当にみんなを飽きさせないというのか、そうだね、まあいろんな楽しみを作ってくれるというですね、そういう意味では非常にこう、体操界にはいろんな意味で大きな存在になりつつありますね。そうだね、はい、うん、まあそうだね、だからまあいろんな意味でまあサービスではないけど、やっぱね体操をもっと広くこう PR したいみたいなのが、やっぱ確実にあるんだろうね彼の中に。そうですね、まあこうやってこうちょっとこう軽くこう笑いを出しながらも、まあ、でもひょっとしてこれは内村に計算してあえてこういうの見せてるのかもなとかちょっと思ったりして、勘繰りもしたりしてるんで、実はちゃんと計算されてるのかもしれないですし。そうだね、うんうん、まあでも、まあ、なんだろうな、そのいいライバルというか、若手が育ってきてる喜びみたいなもんもあんじゃねえのかね。あ、そういうのはあるかもしれません、逆に下が成長してきてくれたからちょっと余裕が持ててるっていうのもあるのかもしれないですよね。そうそうそう、でやっぱりそこでさらにやっぱりもうだから今回7連覇なわけでしょ。そうですね、でそうなるとやっぱりそのモチベーションの意味でも、やっぱりそのいいライバルが出てくることはすごい重要だっていう気はするんだよね。でそこがやっぱり育ってきてるぞっていう、そのまあ嬉しさみたいなもんは絶対あるんじゃないかなっていう気はするんだけどね。ああそうですね、ちょっと前の内村は結構なんだろう、自分一人トップでなんかちょっと孤独感を感じるみたいなことさえ言ってた時期もあったので、やっぱそういうところがあのなんだろう、自分一人じゃなくてみんなでやってるっていう、そうここでまあ余裕を持てるようになっていくのかもしれないですね。それでその内村選手のタイプは、だからこれまあ一概にそうかどうかはよくわかんないけど、亀山選手はやっぱりその自分のっていうタイプの選手だと思うのよ。その自分の理想とする演技を突き詰めていくっていうタイプなんだろうけど、内村航平にはそれプラスやっぱ他人と競う楽しさみたいなものがあるんじゃないのかね。ああなるほど、だからああ面白いって思えるには、どっちかっていうとやっぱりいいライバルがいて、
うん、あいつをどう倒そうとかって思う方が面白かったりするんじゃないの。ああ、うん、そういうのあるかもしれないですね。そうなのかもしれないですね。ねえ、だからなんか、うん、なんかそういう雰囲気に聞こえたけどね。ああ、そっかそっか。うん。だからまあ楽しいんだろうなと思いながらさ。うん。うん。聞こえましたけどね、そんな風に。うんうん。うん、まあそういう意味で言うと、なんだろう、山室がまあ割と復調してきてくれて、あ、そうだね、うん、まあ今回はちょっと順位的にはいくつだ、うん、8位か、うん、うん、なんでまあそれほどこう上位で争うという点ではなかったんですけど、うん、あれかな、予選の時の平行棒で落下してるのか。あ、そうなんだ、それが響いてんのか、うん、そうですね、確かティッペルトで失敗して落下したのかな、うんうん、これが響いてちょっと上位争いには入ってこえなかったんですけど、うん、でもまあさっきも話したように跳馬でロペスを飛べるぐらいですね、うんうんうん、足ももうほぼ不安なくなってきたようで、うん、まあ、で釣り輪の力技もこう毎回見るたびにこうなんか細かい減点ポイントを減らしていくような修正がされてるんだ、力強くなってきてるので、おう、うん、まあぜひね、山室もね、次回の NHK 杯では内村と野々村、加藤らとトップを争うような姿をちょっと期待したいなと思ってるところですね。うん、そうだね。はい。うん。まあ、まあそんなところでしょうかね。そうだね。はい。はい、なので、じゃあ次回は NHK 杯になるの？次の大会は。そうです。大会は、6月の、8日日曜日ですね。ああ、じゃあもう、そんなに間がないんだ。ないです。1ヶ月。うん。な、切ってます、ね、ないんだね。そうですね、それもまた大変だね、うん、うん、でまあ通常これまで NHK 杯はこの全日本個人総合と同じように、土曜日に予選をやって日曜日に決勝みたいな形で2日間やってたんですけど、うん、今回はまあ出場選手の体への負担を和らげるために1日のみの開催になったので、ああ、そうなんだ、へえ、うん、なんで8日1日の一発勝負になってます。うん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 、なんでまあそれがまたどう影響するのかしないのかとか、そうね、それはそれの楽しさがあるだろうしね、うん、そうですね、うんうんうん、はい、そうか、なんでまあ、うん、まあその NHK 編もまあ取材に行ってくる予定ではいますので、うん、はい、はい、まあまたその辺の模様もですねお届けしていきたいと思います。そうね、はいはい、はい、じゃということで、お届けしましたジムナスティックスニュースレディオショーでした。お届けしたのはタロケンとチャールと BJ でした。